あの、本来だったら日曜日結構僕配信したい方だったんだけど、ちょっと遠路はるばるですね、友人が来まして、その友人が、どうしても10月10日、きっとパチンコが熱いだろうってことで、打ちたいってことで、もう久々に朝一並んで行ってきたんですけど、はい。あの、実はですね、結構大勝ちして10万くらい勝ちまして、私、しかも絆で。で、この時間帯までどうしても配信したくて、設定良かったんだろうけど、捨ててきた。そう。この時間帯で10万近く勝つのって、すごくない？じゃあみんなさ、じゃあ見て、あれしてくんね？詳しい人さ、俺はだから大番号控えてきたから。でも絶対これから落ちてくると思うんだよな。ね、P アーク相模原っていうところで打ってきたんだけど、多分ね、ネットでわかると思うんだよ。一番山が高いところでやめてきたから。1558番。いや、1558番、あの、おそらく偶数設定で4です。うん。一番山が高いところでやめてきたから。絶対6じゃない。それだけは確信できる。あの、店員さんにもさ、辞める前に、あれ？辞めちゃうんですか？って。5000枚も出てるのに、つって。あの、バカなこと言うでねえと思って。僕の座った後、グラフ見といてください。落ちてきますから、つって。あ、そうっすか、つってて。興味なさそうに、あしらわれちまったけど。でも今さ、便利でさ、お店に行かなくてもグラフ見れるんだよね。だから、あれだわ、楽しみだわ。この1558番台がこれから、どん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 下に下がっていくのが。俺が、あの、出てったら、ハイエナどもがすぐこう、なんか、ざわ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 して、あいつ捨ててったぞ！絆で5000枚出てるやつつって。バカどもめって、絶対加工する。っていうか、加工しなきゃやだ！何のために書いてたかわからない。ちげえ。じゃ、これさ、じゃ、昨日なんだけど、そうだ、電動チャリで思い出した。これさ、あの、マジの話なんだけど、仕事が、お昼ぐらいにあったんだけど、ちょっと昼前ぐらいに、外出たんだけど、で、あの、町田ってさ、町田駅の周りは、町田駅は平地なんだけど、意外に結構町田駅の周りって、坂道多いのよ。めちゃめちゃ。緩急あるとこが多くて。で、俺、ちょっと、歩いてたんですよ。ちょっと用事があって、その用事屋の場所まで、あの用事がある場所まで歩いてたんだけど、で、お父さんと、あれ何歳ぐらいだろうな、多分3歳ぐらいだと思うんだけど、三輪車の練習をしてたのね。子供が三輪車の練習をしてて、で、微笑ましいなと思ったのよ。で、こういう坂道。で、俺はこうテクテクと。こうやってね。こっち側に歩いてたんだけど。で、三輪車はさ。まあ、こんなに勾配、高くねえけどな。まあ、ここにあってさ。で、お父さんが、ちゃんと子供の、腰をこうやって持ってたんだよ、最初。で、それで、まあ、こんな勾配は強くないよ、正直。多分ね、このぐらい。このぐらいなのよ。うん。もう嫌な予感でしょ？で、それで、俺後ろこうやって、まあ、ここにいるけどさ、こうやって歩いてんじゃん、こうやって。で、そしたら、ちょっと名前がわかんない。タケルでいいや、まあちょっと。タケルーって止めてって聞こえて、で、もう、たけるくんが、もう、お父さんの解除を、まあ、振りほどいたわけじゃないな。お父さんが多分話しちゃったんだよね。だからたけるくんは何も悪くないんだけど、もうそのまんまバーって、たけるくんが俺のところを、スッてこう横切ったのよ。自転車で。で、たけるくん多分ね、3歳、4歳で、ブレーキもまだ分かってないのよ。そう。俺はもうね、何もできなかった。後ろからガラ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 って音が聞こえて、そのままスーってすれ違って、で、そんなにね、坂道強くないんだけど、やっぱ、どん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 加速してってさ、
タケル君も止めらんなくなって、で俺もうどうしようと思ったんだけど、そやっぱ子を守る時の父のさパワーってすごくて多分ねマジで11秒台ぐらいの速さでさ、坂道を下る三輪車、まあ、そんなに速くないのかな、そんな速くないかもしんないけど、めっちゃ速くてさ、でそのままタケル君をなんだ抱きかかえてズサーみたいな、こうやって受け身取って背中でさ、そんなシーンを見てしまって、あのね坂道で子供の自転車の練習させちゃダメだね、マジで、うん、マジでダメ。な、俺もちょっとさ正直最初分かんなかったんだけど、分かんなかったっていうか、あ練習してんだねいいねって思っちゃったけど、絶対良くないわ、ちょっとの勾配でも練習させちゃダメだと思う。俺お前気まずかったろ、俺すげえ気まずかった大丈夫ですかって一応声かけたけど、すいませんすいませんすいませんってずっと言ってて、いや僕俺大丈夫っす、大丈夫っすかって。そう、自転車がどうなってたか、自転車はそのままそばに倒れてたわ、ガシャーンつって。そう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 、謝るよねそれはね。うん、俺でもね、あのね本当になんか思い返すとちょっとトラウマでさ、トラウマっていうか未だにゾッとするんだけど、お父さんが身体能力高くてよかったなって。その時本来俺がすぐに判断してすぐに走って捕まえるべきだったんだけど、ほんとそういう時ってさ、あ、みたいな感じなのよ。マジで、ね、無理、冷静になりゃ、絶対捕まえないといけないんだけど、うん、マジで、なんていうかな、無力だったわ。なんだろう、この、判断が遅いってやつだよね。うん、エーペックスやってる時によくみんながやつ、判断が遅い、本当に遅いと思った。うん、車が来なくてマジでよかったけどな加藤さんに子供できたらどうなると思う、どうなんて変わんねえんじゃねえの、どうなるってどういう意味でだ、加藤さんがってこと、加藤さんはどうなんだろうな、子供すごい好きだからな、めじめじは、どうなるだろうな、割とね俺の印象だと母ちゃん寄りの人格を受け継いでるから、割と加藤さんの母ちゃんが結構俺のイメージだとベタベタって感じだったから、もう多分そっちの気質が強いんじゃないかな、うん、もう子供一番ってなっちゃうんじゃない、多分加藤さんのお父さんはどっちかというとなんか俺の印象だとなんか こたつでロボットみたいにいつもいたわ、こうやってずーっと毎日こたつにいて、猫撫でるロボットみたいなやつだ、ずーっと無表情で、で俺が遊び行くといらっしゃーいっつって、うん、それしか俺覚えてねえや、こうやってずーっと猫いじって、あとなんか喋ってるとこ見たことねえんだよな、なんかなんだっけ、机作る動画あったじゃないですか、あの時もなんか変わってねえなっていうか、そのなんか雰囲気が静かな感じの、あの人格は多分受け継いで、まあ分かんない、でもあれだからな、前も言ったけど男ってさほんと60前後ぐらいで一気に性格変わったりするらしいのよ、だから分かんないけどね、今は元気だからいいけど昔は分かんないかもしれないからな、誰かもしさ暇な人いたらさ、定期的にさ見てみてくんね、1558番台絆2、僕今日5000枚出してます、定期的にちゃんと下がってる、よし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 、うん、なんか最初は面白いのだけど、なんかもう最初ワクワクするんだよ、これからどうなるんだろうって、でも価値観が見えちゃうとマジで惰性になる、ほんとあもう価値観だなって、あとはもうなんか霧のいいとこまでみたいな感じで、
グラフ的に朝一完走したら、あ、よくわかってますね。そう、朝一完走して、朝にも完走したんですよ。はい。だから上振れたんですよ。だから絶対6じゃないの。でも、周りのみんなは、なんかもう、俺が席立ったらガヤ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 しだして、おい、あのバカみたいなやつなんか、いっぺい出てんのに席立ったぞつって。俺が立った瞬間、もう、争奪戦みたいになって。なんか、で、それで店員さんも、捨てちゃうんですかって。四五六角出てないんですかとか言って言って。店員さんって、絶対、この後下がりますからって。上振れただけっすわ。つって帰ったわ。すげえなんかさ、店員が、あれなんだよ。客にめちゃめちゃ話しかけてくる店でさ。そう、イキったっていうか、まあ、俺は事実を伝えた。俺なりにちゃんと根拠があって辞めました、つって。辞める根拠があるんで辞めます、つって。朝何人ぐらい並んでた？何人ぐらいだろうな。200人ぐらいなんじゃねえのかな、多分。多分ね。もうでも、もう行かない。もう二度と行かない。もう本当に意味がない。本当に配信してるからマジでいいわと思った。本当。朝から並んだ。友達とね。そう。どうせ1ヶ月後に行ってる。俺で、本当に行ってないもん。だ本当直近で覚えてんのが、行ったのが、カトマスの時の、現実逃避で行ったのは認めるわ。それは。あれは、能動的に行った。なんか友達に誘われたからとかじゃなくて、ああ、やべえ、怖え。ああ、怖えよ、つって。ああ、もう家にいたくない、つって。ああでも、やだ携帯もさ、あれして、マナーモードにして、ブンブンブンって鳴るたんびに、ビビるんだよ。俺さ、結構 LINE いろんなの登録してるから、人じゃなくてさ、店とか、東京電力とか、漫画王国とかさ、そういうの出前カウンとかやってるから、なんかほんとそういうのがブンブンブンって来るたんびにもう、あれはほんと怖かった。怖かったというか、現実逃避しちゃった。通知オフルだからその辺、そう。なんかほんとに俺、みんながね、思ってる以上に、ほんと携帯のこともよくわかんないんだ。マジで。最近思ったなんだっけな。俺、もう、ほんとなんか、純一の配信見てて思ったんだけど、まあ、もう今さ、もうみんなペクスが楽しみみたいなのが増えてきたのよ。でさ、昔はさ、布団ちゃんがエーペックス誘ったから、加藤さんがペックス付けになっちゃったとかさ、なんかぐだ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 なんか、ねえ、なんか PTA のなんか子供の責任は学校の責任ですみたいな。この子と遊んでるとうちの子がバカになっちゃうんでみたいな感じで、なんかさ、なん癖つけてたくせしさ、なんなのあいつら、バカなんじゃねえのかって思うよ、ほんとに。なんかこうやって楽しい感じになってきたらなんかさ、あーペックスやっててよかった、みたいなさ、一昔前は、あ、布団ちゃんがペックス誘ったから狂っちゃったんだ、みたいな俺の中で、なんなのあいつら、死ねばいいのに、マジで。なんなのあれ、ほんと。今、クーだからね、もうほんとに。逆にさ、だったらそれ、なんか、ペックス誘ったから、あーなってる、みたいな感じで褒めろよ、もっと。なあ。今、でもなんか面白くないですか？なんか、じゃあ単純に、加藤さんのプレイは、戦いに行く、なんか普通に上手い。なんかほんとプロゲーマーと素人の上手い人の間ぐらいになんかいるんじゃねえかなって単純に思うんだけど。単純に、あいつらほんと腹立つよな、マジでな。言いてえことばっか言って、そんでなんか、なあ。自分が面白くなってきたらなんかあれしやがって、この野郎、畜生。イライラしてきたぜ、マジで畜生。まあいいや。人だもの。でも本当でもさ、それはあるよな。視聴者も配信者も対等っていう目線で言うならば、配信者だってさ、昔はこう言ってたけど、今全然違うこと言ってる人もいると思うし。昔はさ、こういう信念だったんだとかさ、昔は、なんかこういう価値観でした、つってもさ、俺もあるもんす、めちゃめちゃ。1年経つとマジで価値観変わってる。ツイッターのミュートアカウントも、400件ぐらいになりました。ツイッチになってくると、もう最近だと普通に CR カップのコメント欄にも、布団ちゃん、
射撃練習場で準備中とかっていうのが本当に目障りで、人が楽しくこうやって見てる中でちらつくのが本当に目障りで、もうツイッチのミュートしてるアカウントも多分200未満ぐらいになってます。200件未満。じゃ聞く聞かないっていうかさ、目障りなんだよ。じゃ本人からすると多分ね、他人からしたらああなんかね、ホコリとかゴミと一緒なんだよ、ああいうコメントは。ああなんかあれだなって、なんか流れたなって、興味がわかないんだけど、俺さ当事者だからさ目障りなんだよね。もうなんか今はなんか忘れさせろよそういうのみたいなさ。あ、それを聞くっていうんだ。あ、そうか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 、すいませんでした。今もうなんか気持ちよく酒飲みながら見てんだからさーつって、めちゃくちゃだからツイッチ多分アカウントすごく増えてると思うの。だからかわかんないけど、基本的に俺どのミルダムもツイッチも YouTube も基本的に連投って全部ブロックするんですよ。ブロックとかミュートするんだけど、ツイッチが一番多いと思う多分件数としたらば。単純に多分アカウント数が増えてんだろうな今。なんで許さないの。いやそれは別に許しますよ。はい。ただじゃあそうだった、配信しない時の僕が単純に見やすいようにさ、ねえ、ノイズを消すみたいなのと一緒ですよ。ねえ、ちょっとピントを合わせるみたいな感じです。そういう感覚と一緒です。見やすくしただけです。許してますよ全然。それを打ち込むことに関してはねえ、いや意味じゃ、だって俺のさ配信してねえアカウントでさミュートするぐらい別に何の影響ねえじゃん。だってダソークのほうれい線だけは、あれしてるわ。残してるけど、最近ダソクさんの配信のとこにもそれが、行くようになってて、自我持ち始めてんなと思って、そっちには行っちゃよくねえのにと思ったけど。うん。しかもなんでさ、じゃあツイッチのさ、オープンレック、マンコって打てねえじゃん。なんで打てんだよって思うもん。ツイッチもなんかさ、そういうのデフォルトでさ、なんか、あれしろよ、伏せ字にしろよって思うんだけど、ほんと。潮吹きも NG なんだ。ちゃんとだからあれしてんだな。なんか、なんだっけな。多分ブスとかそういうのも多分ダメじゃなかったっけな。多分おそらく。わ、すっご。手間いけんのかよ。マジか。クソしょうもねえな、このコミュニティ。やめようぜ、この話。なんか、恥ずかしくなってきた。これちょっと、まあ、まだ決定、これも決定事項じゃないんだけど、なんかね、これ俺、みんなにも意見聞きたいんだけど、配信者のなんかね、なんか、グッズを作るみたいな業者から、なんか、布団ちゃんグッズを作りたいですっていうね。うん。何のって、俺、需要ないっすよって。俺のグッズなんて、何に使うのかって。うん。俺は、肛門とかだったらいいんじゃねえかなと思ってんだよ。その、結構俺の、コミュニティでホモが多いんですよ。なんかうまくさシリコンかなんかで俺の大腸直腸をかたどった、まあなんかそういうのとか、まあ、いいんじゃねえかなって思ったけど、まあでもそれじゃちょっとなんか、厳しいですみたいな話があって、うん、まあだからなんかね、なんかだからそういう風ななんか世の中になってきてるんだなって思ったわ、うん、今コロナ禍でなんかそのさグッズ作るっていうのもその配信者グッズみたいなのもなんかそういう市場にあるんだなって、うん、ねえ俺のなんだろう、まあ俺だからほんとそういうのしか浮かばなかった。俺のでなんか欲しいって言ったらなんだろうって、ほんとね子供みたいで汚らしいけどお尻の穴とかチンチンしか浮かばなくて、あとマジでないんだよな、ほんと全くもって脇が香水最悪俺がそばにいるよみたいな感じはこれで、ああ、なるほどね。ああ。なるほどね。ああ。でも今日すごく、あれはそんな、大丈夫ですね、今日は。はい、大丈夫です。大丈夫です、大丈夫です。蜂蜜みたいな、本当に甘い、甘い匂いです。甘ったるい、甘い匂いしますね。で、ちょうど、昔視聴者からさ、なんかこう、布団ちゃんグッズこういうのあったらみたいな感じで、そうちょっとツイートしたやつだったと思うんだけど、なんかああいうのをさ、
こういうのが、なんかこう一応なんか視聴者が提案してくれたのありますけど、つったら、いやでもこれはちょっと面白くないですね、って。布団ちゃんってそんな綺麗なもんじゃないじゃないですか、つって。うん、え？って。だって、アナルとかがダメって言ったのに、じゃあ、何なんだってさ、俺もちょっとわかんないんだよね。うん、俺もちょっと、ほら自分自身ってほんと客観的にわかんないじゃないですか。皆さんもそうじゃないですか。自分のことってほんとわかんないよね。なんていうのその、立ち位置というかさ、うん。全くそういうのが俯瞰的に見れなくてさ。俺は、あと提案したのが、チンタク。じゃあ、って。僕の通常時と、おちんちんが立った時の、チンタクとかどうすかって。それをハンカチにするみたいな感じで。めちゃめちゃ、もしかしたらでかいかもしんないよ。もしかしたらみんなが思ってるより。いや、本当に真面目、真面目に言ってる。だってさ、パーカーとか T シャツとかいらねえもんだって、俺はいらない。俺は、わかんない。自分を俯瞰的に見たら、俺はお下劣だと思ってるし、なんか意地が悪いと思ってるから、だって意地の悪い商品だろうなと思って、そういう提案をしてる。繁盛くん T シャツ出してる。あ、知ってる知ってる知ってる。あれでしょ？しかもさ、俺見たよ。あのさ、繁盛の T シャツっていうかさ、あれ、ゲンスルの T シャツなんだよ、あれ。じゃあさ、おかしいってば。だからもう、なんか、さ、違う。繁盛の T シャツじゃねえんだよ。どれちょっと見てんだけど、そういえば。俺見てさ、これ、めちゃめちゃドゲンスルなんだよ、あれ、ほんとに。俺たちグレーっていうかさ、ハンターハンターのキャラ T シャツじゃねえかよってさ、思ってさ、あれどうなのかな。ハンターハンターのグッズだよね、あれね。集英社が出してんじゃねえかなって思うぐらい、ゲンスロなんだよ、あれ。わかんねえ。まあ、でもちゃんとその辺はやってるよ。その辺は俺たちが心配することじゃないから、それは。よくさ、そういうの出したら、どうなのってあるけど、で、それはさ、あれだよ。大きな会社なんだから大丈夫ですよね、もう。ちょっと見てみましょうか。いやー、俺でね、そこそこ腹抱えてというか、だからこれ、これゲンスローなんだよな、これな。繁盛、なんかもう、繁盛感っていうか、これ、ゲンスルなんだよ、これ。ああ。まあ、1やり、2やり、3 to the 4って。うん。まあ、これがあるからさ。わかる。これ、1やり、2やり、3 to the 4なかったら、なんかゲンスルが、なんか、おかしくなっちゃったみたいなさ。ゲンスルこういうキャラじゃねえからな。こういうことしねえからな。何が違うんだって、紙だよな。多分、紙が、本当にゲンスル寄りなんだよな。繁盛くん多分下ろしてなかったっけ？あれちゃったっけな？ねえ。買うべ、普通に。買って、俺これ買うわ、これ。買って、これ配信用のやつにしよう。L サイズで。これで俺ダチョウ布団やらしてもらおう。1やり2やり3 to the 4 あー、俺これすげーなーって思ったこと面白いなーと思って笑っちまった。ゲンスルじゃねえかっつってまあ、もう一個ある。あ、本当に？どれどれ。おお、あ、これは、すごい、いいわ。あ、これだって、これはすごいわ。あ、すごい。お、めっちゃすごい。これ。なんかほんとそういうブランドみたい。マジで。ヘンジュっていうブランドみたい。かっこよくない？
これかっこいいわ。ちょっと持ってんな、顎。お前、そんな顎出てねえぞ。思ってるより。お前これちょっと持ってんだろ、これ。人参みてえになってんじゃねえかよ。こんなじゃねえだろ。でも、誰がどう見ても繁盛ってわかるわ。足りない。だったら、あれか、もっと長くしろってか。デザインいいよね。なんかいいじゃん。なんだろう。こういうブランドありそうじゃない？ハンジ、この、あれもいいわ。この、なんだ。字体も。何っぽいんだ、これ。アナスイみたいな。わかんない。なんだろう。ザラ。ザラでもない。なんか既視感があるんだよな。え、ちょっと待って、もしかしたら、ここ、もしかしたらさ、繁盛。あ、え、なに繁盛ジャージもあんじゃん。え、待って、繁盛のグッズいっぱいあるんだけど。繁盛ジャージ。すごっ。繁盛オリジナルモチーフジャージ。黒いいじゃん、普通に。黒いいな。いつ出たのこれ、つうか。繁盛ツイートとかしてる？俺ツイッター見てるけど、繁盛ツイートしてる？これ。あ、昔なんだ。繁盛エコバッグ。あははは。なんでもあるな。なんかこういう、あの、ブランドあるよな。繁盛いいね、繁盛。いや、おしゃれじゃん。俺もエコバッグこういうの使ってるけど、無地の。もうこれで買い物行こうかな。俺、成城美味しい町田の。どんくらい入んのこれ。機能的なとこ書いてないのか。何リットル入るんだろうねえ。まあ、普通の大きさなのかな。結構さ、エコバッグもさ、俺一個じゃ足んないんだよね。結局だからエコバッグとビニール袋とか、あの、使うときあるのよ。お米買ったりとかするときとか。まあ、お米買ったら当たり前かもしんないけど。へぇー。あ、普通に、待って、T シャツじゃなくてトレーナーがあるんだ。あ、俺これ黒欲しいわ。いや、でもあれか、やっぱこれじゃ、思んねえが、やっぱこっちかな。こっち買うべきかしら。ワンやり、ツーやりせ。じゃ、これに繁盛ってやってほしいわ。繁盛ってやってほしいわ。うん。ここに繁盛って書いてくれたらな、絶対買ったんだけどな。背中に入ってる？いや、多分、わかんないわ。背中入んないっしょ？こういうのって、きっと。背中無地だろ。ねえ。え、これとか普通に良いんだけど、黒のやつとか。繁盛って。普通にいいわ。で、打足さんは、あ、打足の兄貴出てんの？兄貴出てんのか？もっとなんかあっただろうがよ。なんでこんな、河村の兄貴って。なんかちょっと打足さんっぽくねえじゃねえかよ、この字体が。なんかもっと、繁盛ブランドみたいな感じでなかったのかよ。スネークみたいな感じで。なんか、ねえ。全員、わからん。てか、しかもこれ、あいうえお順とかにしてくれればいいのに。これ、純不動だよね、これね。ん？おめえら、ほんとら、ほんとら、楽しそうでいいな、ほんとに。今、なんか、周辺視野でコメント早くなったなと思って、チラッと見たら、まだそれやんの、それ。まだそれやる。今、あれでしょ、俺が純不動って言ったからでしょ。まだや、いいよ、ほんとに。
羨ましいわ本当。でもわかる。でもね、なんだっけな、最近さ、あれネタでやってるのかな、なんだっけな、加減統一か、あれマジで本当に見えるよね。あ、でもあれは普通なのかな、加減統一は。あれま、なんかあとたまになんか、あ、なんか頭バグっちゃったのか、純とか加藤とかに見えちゃう時あるのよ。でもそれがどの瞬間か忘れた。なんだっけな、いい加減統一しろとか、まあ、そんなさ、どこで誰が言うんだよその文句は。いい加減統一しろよって誰だよそれ。誰だよ、江戸時代のなんかあれか、将軍が言うのか、そんな、この時代でいい加減統一しろなんて言わねえだろそんな。ねえ、なんか純なのかドンなのか分かんなくなってる時なんだよね。あれ、あ、これはドンか、あ、これは純か、え、あ、あ、純か、あ、あ、ドンだわ、え、みたいな時あるんだよね。純なのかドンなのかって。これでもね、分かる、これ加藤はさすがにもあれだけどさ、ねえ、ちょっと一番早くなったわ、コメントが。本当に吉久 TV って鈴木吉久がなんかやってんのかい、吉久 TV 知らん。動画勢じゃねえ、おめえらもさ動画勢じゃねえしょ、あんまり生放送ばっか見てっからさ。じゃ、でもどっちが人口多いんだろうな、動画勢と生放送っつったら。多分わかんないよ、あの割とこれ俺の偏見ね、おめえらは別にバカにしないからね。なんかさ、陰キャは生放送、陽キャ動画って感じしない？俺全く動画見ないから。そしてなんとなくなんとなくね、なんかさ、だって陽キャっぽいもん、みんな。この人とか、アミビューティー TV とか。陽キャじゃん。うん。陽キャだもん。消しちゃったよ。ちょっと待って。ジュン。ジュンです。まあ、ジュンはいっぱいいるよな。ほんと。世の中に。うん。これなんかさ、あの、あ、ここで見える。どうも皆さん、こんにちは。今回のマインクラフト。びっくりした。すげえ、あ、知ってるよ、この人、俺。あ、この、これ見たことあるぞ。見たことあるぞ、これ。陽キャだな、でも。なんか見たことあるわ。これ、おすすめとかにたまに出てくるぞ。わし。陽キャだわ、これは。うん。あ、海外の方なのかな？布団ちゃんでサジェストってあんじゃん。サジェスト？サジェストになってる？スペースでさ、脇がなんだって。布団ちゃんスペース、脇がとか。布団ちゃんスペース、離婚とか。布団ちゃんスペース、なんだっけな、最近だと。ちょっとなんかいろいろある。うん。そう。示談とかさ。負担布団ちゃんスペース負担。何しら、これ、あれでしょ、調べてる人たちがいるってことでしょそれって。意味がわからん。布団ちゃんスペース負担ってことに。布団ちゃんスペース余分。ついてねえわ、ほんと。布団ちゃんスペース。ちょっと今なんて、携帯でちょっと見てみよう。布団ちゃんスペース。黄色。なんでだよ、ふざけんな。おかしいだろうがよ。なんで、おかしいだろうがよ。もっとなんかあるだろうよ。布団ちゃんスペース黄色なんだけど、なんでおかしいだろうがよ。あるだろ、もっとよ。もう、ほんと意味がわからんわ。ほんとこの世の中。おかしいだろ。もっとなんかあるだろうよ。Google は？布団ちゃん、もう離婚だわ。おかしいだろうな
布団ちゃん嫌いって。なんでそんな、いちいち調べたりすんだよ。おかしいだろうが、いちいち。な、心に思っとけよ、そんなのよ。なんでこんだけ出て、だこれでしょ ?1234 じゃないでしょ ?1234 でしょ、布団ちゃんイケメン。おぉ、これ誰だよ、これなんか、スパイギアさんか。びっくりした。俺じゃねえと思って。なんで、お前に、スパイギアさんだんだよ。おかしいよ。おかしいだろうがよ。まあ、11が出るのは、まあ、まあまあ、まあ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 、としてね。これマジ面白いよな、これな。どうなってんの？当時はさ、この髪型がかっこよかったんだよ。当時は。これが。ちょ、本当に、今見るとさ、何なんだと思うよな、これな。本当にかっこよかったんだよ、当時は。俺もまあ髪長かった。長いけどさ、わっかじゃねえ、これほんとティーだ、ティドゥスだよ、ティドゥス。俺さ、これさ、ちょっと見てほしいんだけど、ちょっとさ、これ、ゆいがさんっぽくない？これ、俺。角度の問題だと思うんだけど。これちょっと。ねえ、怖いわ、これ。おい、これなんなんだ、これ。おめえ、どうしちまった、髪の毛。何があったこれ。初めて見たぞこんなん。じゃあハゲてね、ちげえあれだよ。あのさ、じゃ俺だってそうだよ。あの例えばさ、今さ、こういったってなんか変な若めとかしたらハゲるよ普通に。なんかうまく言えないんだけど、そのさ分け方とかによって。剥げるのよ。なんかうまく言えねえけど、こんな風になったらさ、そう思うじゃん。こんな風になったら、こんな風になったらさ、なんかなるのよ。こんな風になったら、いや本当に。布団ちゃんのこと好き嫌い、すごい好き嫌いで、この結果をどこで見れるのこれ。押したら見れる、好き。絶妙だな。何なのこれ、何のためにあんのこれ。ほんと腹立つサイトだな。何なんだよこれ。なんかもう嫌い8割とかだったらいいけど、一番悲しいやつだわ。え、本当になんか8割とかだったらさ、てめっこんな野郎ってできるけどさ、本当に悲しい割合。うん。コメントとか書いてあるのこれ。コメントどこに書いてあるのこれ。嫌いの人のみ。もうベックスやんなくていいよ。家族を大切にしないから嫌いだから、何をもって家族を俺が大切にしないって思ってんの、この野郎ってやめ。何よ、エイペックスの話？なんか読めねえな。友人のキャリー目的でサブアカ作ってポイント稼ぐために低ランク帯で実績の収入があると。要配信ですけど、どうだ、なんか分からん。何のことさせてるのか分からん。生き写し、バカ脇外事。耐久配信での発言がひどかった。無理に後輩に絡むの面白くないし、料理も大してうまくないくせに公爵たれる。冗談だとしても後輩に対して気持ちの悪い発言はしてほしくない。帰省中なんだからもう少し気を配ってほしいね。あと脇がだから嫌いだって。これあれじゃねえか、好き派にしてくれよ。じゃあこれだったらよ、
ラップだったら。なんでラップで嫌いになんだよ。クソ長えな、これ見ると。長えな、これ。何これ。ふとんちゃん面白いんだ。俺全然知らないけど。でも脇屋だから俺応援してません、ふとんちゃんは。残念ながらすみません。俺、メンヘラもそんな好きじゃない。なんか長いな。なんかでも、見たことあんな。なんだこれ。なんか今咲いてんの。まあ、脇がというか、アムエというか、様々ちょっと、ああ俺のカルマか。ああこれ、一応約束したからな。あの、本当にね。この、自分が認識したらもう必ず謝罪しようかなと思ってて、本当にね、2年前ぐらいニコ生で、本当に、思ってもないような話を、ふざけてしてしまって、本当に大変申し訳ございませんでした。本当に。すいませんでした。人間性とかはいいと思う。けれどもごめん。なんか発言とか容姿が生理的に無理なだけなんだ。これ死ぬぞ、こんなの。見てたら。こんだとインターネットでエゴサーチしちゃダメな理由が分かったわ。死ぬぞ、ほんと。こんな自分の評判見てると。これ。純一と比べてプライドがない。なんか、なんか、あれだなぁ。まあ、こういう、なんかあれだよ。妄想視聴者たちがこうやってあれだろ、はびこってなんかあれだろ、感想述べてるやつだろ、ほんとに。まあ、別にプライドないあるわ。別にいいわ、お前の、もうなんか、むかつくむかつくな、むかつくこれ、あれだ。半獣のやつだ。オプチャにいる外人ども、早くたばれ。俺関係ねえじゃねえかよ。脇がだから嫌いって。なんか、かわいそうだよね、これね。うん、もう完全差別じゃんね、これね。一瞬面白かったけど、ゲーム完走せずに諦める根性なしと分かってから配信者としてはゴミだと思った。よっちゃんを配信者に引きずり出せ、こいつは用なしって。なんだこいつ、本当に。都合の悪い、都合のいいことばっか書きやがって。向こうが、布団のこと、豆腐メンタルのおもんねえやつだってさ。ここにもいんのか、オレンジの下りのやつ。絶対言ってないと思う、多分、でも、これ。でもさ、こういうので、向こうさんそんなこと言ってたんだって、信じちゃう人って、でも、あのね、7、3ぐらいでいると思うのよ。7、3割ぐらい信じちゃう人いると思うんだよな。こういうインターネットの情報が全てだと思って。ちょっともう、いいや。やめよう。意味がない。好きも見ろ。あ、もう確かにな。確かに。切り抜きから来た視聴者のせいでつまらなくなった。これは、好きじゃねえじゃねえかよ。最近は大声芸ばっかり。ミュート解除してよ。正直ここにマジ嫌いはなくて、自分もネタで嫌いに入れてたことも反省にして好きに入れました。ありがとうございます。すげえな、でもな、ほんとにな。もっと不幸に不備になってほしい。できればホームレスとかになってほしい。で、俺が、あれなんだろうな。今日ほんとスロットで10万勝ったよとかっていうのも言っちゃダメなんだろうな。ほんとは。ちなみにさ、俺の座ってた今日台どうなってる？ちょっと後で誰か調べて教えてくんね。俺の今日の絆。なんかさ、このナシミンっていうのがさ、もう俺嫌いなんだよね。こういう言葉が俺。まずね、エモンとかナシミンっていう言葉が嫌いなんだよ。なんかさ、バカな視聴者ってさ、こいつはこっちみたいにさ、なんか当てはめようとしない？なんか、もう純一が好きだったらエモンみたいなさ。俺、なんか、俺の配信見てたらナシミンみたいなさ、なんか、もうなんか前か無かに分けたいやついいんじゃん。あれ。ああいうやつら、なんていうの？バカって言えばいいのかな？なんて言えばいいんだろう？
ナジミンでもなく、なんかあの、全カムカ人間。うん。でも、なんかその、これは、なんかエモンがアーダーとか言ってるの、本当に俺、気色悪いんだよな。俺、でも俺が、バカになれてねえのかし、その、配信をさ、もうなんかその、そういうネジ取って、バカになったか楽しめんのかな。そう、対立煽りみたいなやつ。そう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 。社会人経験がなくて、対立煽りしてるやつら。でも、絶対数がそういう人が多いからな。合わせないといけねえんだよな、でもな。いちいちなんか、向きになってたらさ、こっちが疲れちゃうもん。早くプレイから離れてください。絶対もっと人気になる。よく言われてます、はい。おい、赤ちゃん好きなのかよ。もう、わかった。十分お腹いっぱいになったわ。まあ、こういうのがあるんだね。しかし。好き嫌い .com。これ伝説よくわからん。何なんだあれは。何これ伝説って何なの何これ。ああ、よくあるやつか。あの、聖書で尻拭いたってやつか。ああ。あの、あれでしょこれ何なのこれ今も更新されてんの今も更新されてんのかこれ。な、暇だ。2.1 万フォロワーされてる。実話じゃねえだろうがよ、こんなのよ。なんで聖書で尻拭くんだよ。ちょっとなんか、修学旅行当日、高田健士は心臓に埋められた戒めの鎖です。なんでジャッジメントチェーン刺されてんだ。空港の金属探知機を突破できず、一人地上から沖縄を目指した。ちょっと面白いな、これな。実はなわけねえだろうね。待って、これ、おもろいぞ、これ。待って、これ、ダメだ、これ。おもろいやつだわ、これ。見ちゃダメなやつだろ、これ。2行ぐらいのやつが今見るのが、なんで自信のリツイートしてんだよ。もうお前、撤しろよ、もうよ。そのロボットに撤しろっては、優しいな、なんかな。2行ぐらいのがいいよ。手術台に立った高田健士は、ナイフとフォークで癌細胞を摘出すると、それを自家製オーロラソースに絡めて美味しくいただいた。カニパリズムじゃねえかよ。なんか、一番うまいのよって言って、その、ガン細胞がって。いやー、愛されてるな。愛されてるわ。マジで。ちょっと辛いわ。俺これちょっと、今日の夜の楽しみ見つかったわ。これ、フォローしてたら、あれだろ？これが流れてくるんだろ？タイムライン。なんかさ、最近タイムラインつまんなかったのよね。最近。オニアさんってさ、あの、どういう、俺逆にさ、由来を知りたいんだけど、名前の。そういうのすごく気になるんだけど。オニアのプロフィール、本名、年齢。いや、俺ね、実言うとね、本当にあの、大変ね、申し訳ないんだけど、俺、本当この、最近までね、オニアさんって俺、最俺のメンバーだとずっと思ってたんですよ。じゃないんですよね。あの、個人なんですよね。そうですよね。そうそう、ずっと勘違いしてて。個人なんですよね。チームじゃなくて。本当に最俺？まあ、これ見りゃわかるだろう。本名非公開、別名、アザゼル山本。知らねえ。栃木県なんだ。あ、そうなんだ。オニアのプロフィールは嘘ばっかり。オニアさんは多くのゲーム実況者と同じ本名や年齢など詳しいプロフィールを公表していない。住所、本名、年齢教えてください。ミッドガルズに、あ、もう読めねえわ。あ、わかったわかったわかった。なるほど、なるほど。慶応義塾大学経済学部。うん、なるほどね。え、そうか、名前の由来はじゃあ書いてないのか。気になったんだけどな。なんで、
鬼屋っていうんだろうと思ったけど、歯がさっきからなんか出てくんな、なんか書いてないわ。あ、O157？ どういうこと？あー、それから来てんの？ O228、O2 や。あー、なるほど、なるほど。まず、そんなもんなんだろうな、名前なんて。多分、その、うんこちゃんだって、そうじゃんだって。なんか、適当でいいや、みたいな感じじゃん。あれ、だって、どんなゆかりとかもないじゃん。うん。俺だってそうじゃん、布団ちゃんだって。布団が好きかって言ったら、決してそうでもないし。なんでもないから、ほんと。俺はただ、そうそう、タオルで体拭くのがめんどくさくて、純一が布団ちゃんって言ってて、それで布団ちゃんが定着しただけだからさ、俺は。あ、松木さん。え？そうなの？ご結婚？え、既婚者なの？天月さんって。そうなの？あ、マジだ、ほんとだ！あ、知らんかった。いや、違うじゃねえかよ、ふざけん。ちげえじゃん。11に言ってんじゃん、これ。ただ一生懸命生きてきますって、これ、本人だろ。なんだよ。アムウェイは本当に尺だけどな。本当、アムウェイ、意味わかんない、アムウェイって。アムウェイを知らん。いまだにやってると思ってんだろうな、本当にな。俺がアムウェイを。まあ、別に、アムウェイやってて悪いことじゃないんだろうけど、だってちゃんとした会社だから、あれは。ねえ。じゃ、でも、俺、ほんとやってないけど、アムウェイ誘われたって言ったじゃん。後輩に家連れてかれて何時間も、講義を受けてたんだけど、俺絶対やりたくないし、やんなかったけど、これはマジでうまかったわ。くるみ油。あ、これ。これは、マジで、ご飯にこれかけて醤油かけたら、卵かけご飯と同じ味した。松本さんって、このほかほかのご飯に、このアムウェイの油かけてみてください。そして醤油を少々。食べてみてって言われて。あーって。ほんとだって。すごい。すごい。これ卵かけご飯と同じ味じゃねえって。それだけ、あれだわ、もらって帰ったの覚えてる。いいよ、それ、たくさんあるんで持ってってくださいって。だけど俺は別に、配信を通じてみんなに、これがいいんだよ、買ったらいいよってのは一言も言ったことがないと思うぞ。一言もな。アムウェイの水が美味しいって言ってる？なんかもう、俺がハマったらみんなちょっと買って。なんなんだこれ。はぁ？ちょっと、わかんないわ。正直覚えてない。マジで。この16件のいいね。マジで覚えてない。これなんだこれ。マジで覚えてないわ。4年前か。俺がハマったらみんな、ちょっとかってな。いや、俺は、ほんとやってないんですよ。いや、ごめん。ちょっとほんとごめん。マジでごめん。わかんない。覚えてない。でも、何かって、5W1H で書いてないから、全然黒とか白とか。6秒って、6秒で伝わるのか。UQ に新登場、家族全員お得。次、1日、なんか10キャプチャーぐらいされてんだなぁ、こう見ると。あ、ここだ、ここだ。大沼グレネード、視聴者を勧誘する悪徳業者松本。アムウェイの水は美味しい。アムウェイの洗剤はご飯にかけても食べられる。そんなこと言ってねえだろ。あ、それを、あれか。あ、オッケー。じゃあいいや。
オッケーオッケー。そういうやつか。うん。そういうやつ。変更報道ってやつだ。最後まで見ろ。次、1日、なんか10、まず言ってないと思うんだよ。ちょっと、それの真実を、みんなで見てみよう。アムエイの水は美味しい。アムエイの洗剤をご飯にかけると美味しい。言ってるの俺、そんなこと。ちょっと、アムエイさん、いつもありがとうございます。アムエイの水美味しい。アムエイの洗剤ご飯にかけて食べるとうまい。マジか、おい、このクズ言ってやがる。マジか。しょ。おい、こんなんだから払拭されてんだろうが、俺のアムエイやってる疑惑がよ。もう。ちくしょう。別にやっててもいいけど。やっててもよくないよ。連鎖取引販売。俺やってねえからな、マジで。何度も言うけど。やってないからな。別にいいんだけど。やってないって思われようが。やってって思われても。逆に、だから、買わされそうになった側だからな、俺はな。2件。二十歳の時と、あと32ぐらいの時。電話だ。ん？